よ、みんな集まってるぜ。行こう。さあ、今日も美しい仕事を始めよう。何かご用ですか？乗ってるな。動くとすっごい揺れてるぞ。メメントスの中にいるとな、時々誰かのすすり泣く声が。ちょっと、聞こえない。もっとスピードを、スピードだと。ちょっと待って、シートベルトが食い込んで胸が。仕事の役に立つかもってまたトレーニングを始めたんだよ。スカルは真面目なのね。金色だけど。私の怪盗服かっけえよな。いつ見ても楽しくなる。だよね。私もこの格好になるの好きよ。カップラーメンってそのまま食ってもいけるよな。わかる。歯ごたえ最高。すごい線路だね。どこまでつながってるのかな。やることは一つだ。奥に向かってゴーゴー。どんなやつでも俺様がぶっ飛ばしてやるぜ。考え方がスマートじゃないな。そういうの脳筋って言うんだろ。怪盗服っていいよね。こういう服装憧れてたから。私もノワールみたいのならちょっと憧れてたかも。走ってばっかりいると喉が渇くな。おお、それでちょっと車内が乾燥してるのね。先日公園でうまそうなキノコを発見してな。ちょ、やめなさい。まさか食べてないわよね。この形の車って乗り心地いいね。流行ってるのわかるね。ああ、最近この形の車増えたよね。私もスポーツカーより好きかも。メメントスのシャドウは形が不定形だな。ああ、見てるとなんか頭がモヤモヤする感じだぜ。最近腕立ての回数がぐんぐん伸びてきてんだよ。では今度逆立ちのモデルを頼めるか。なあ、今日の仕事が終わったら牛丼でも食いに行かね。我が輩ネギ抜きで頼む。あと玉な。検索ワード上位に回答載ってたよ。話題になるのはいいけれど、より一層気を引き締めないとね。自動販売機に売ってるジュース、なんであんなに種類があるんだ。新発売いっぱいあるしな。けどコンプリートしたいな。買い物してて支払いの時の小銭の計算って楽しいよね。ノアルカード使わないんだ、意外だな。乗って楽しいよね。ストレス発散になるっていうか。俺は金が減る方がストレスがたまる気がするな。我が輩の瞳に照らせない闇はない。車内から見る光景も面白いな。モナ、もっと照らしてくれ。コーヒーの香りがよくしてるけど、ジョーカーからかしら。かもな。コーヒーの香り漂わせるってなんかかっこいいな。やっぱり地下は暗いね。けど何かこれも意味がありそうだ。世の中の気持ちの表れとか、うん、難しいわね。風の音に混じって、これは大衆の声かな。確かにあまり綺麗な音とは言えないね。慣れないな。いや、慣れたくない。そう、私は気に入ったよ、この格好も。我が輩が教えた戦い方もすっかり板についてきたな。当然だろ、授業中もイメトレしてるからな。
雑音が気になるな。負担をかけて申し訳ないけど、ナビゲートよろしくね。学校はな、自由に PC 使えないからな。ああ、それだと私絶対ゲームやって授業聞かない。なんか授業中に視線を感じるんだよね。ドキッ。無知なんて振ったことなかったんだけどな。人間の可能性なんて意外なことで広がるのね。ここのシャドウかわいいね。こう愛嬌があるというか。え、キモかわいいとか。私の怪盗服もかっけえよな。いつ見ても楽しくなる。まあ確かにナビの怪盗服はかっけえよな。車酔いには内観というツボが。落ち着いてゆっくり深呼吸よ。次のコースはどうしようか。地下鉄線。そんなことは仕事が終わってから考えろ。よしよし、スマーッと行っちまおうぜ。スカル乗ってるね。ちょっと言い方子供っぽいけど。パンサー、今度我が輩と夜の散歩にでも行かないかい。ああ、いいかもね。ジョーカーもモナと散歩してるの？なんつうか、尻がかゆい。自分で何とかしなさい。車に乗ってると自分の足欲しくなるね。新しいバイクとか買っちゃおうかな。確かにバイクは魅力あるわよね。いけない、花壇の水あげ忘れたかも。自動でお水あげる装置とかネットで売ってないかな。くっそ、ガタガタ揺れて尻が痛えぜ。まあそれは気の毒に。今度座布団を作ってこようか。どうだい、我が輩の乗り心地は最高だろう。時々揺れるけど、そこがエキサイティングね。シャドウ、異世界の住人か。現実でもああいう輩がいるな。それっぽいやついるよな。魂がないっていうか。もっとスピード出せねえの。ガンガン進もうぜ。慌てるなスカル、おらいが少なくなるぞ。暗いところはちょっと苦手かも。意外な弱点があるんだ。かわいいじゃん。暗すぎて目が悪くなってしまいそう。目に頼んねえ方がいいかもな。考えるな、感じろだっけか。走ってばっかりいると喉が渇くね。どこかに給油口があればそこに飲み物流し込めるのに。このまま地の果てまで飛ばしていきたいくらいね。地下の果てまで行け行け。シャドウの姿、描くべき美は見出せないな。何か執念を感じる形よね。それを描く画家もいるって聞くけどね。食事はバランスが大事よ。いざという時に力が出ないわよ。お腹減った。我が輩は何でもいいから食べたい。雑音が気になるな。案外慣れると気にならなくなってきたけどな。我が輩の目力で多少暗くても楽ちんだぜ。闇をも照らす目力、なんかかっこいいわね。ホールドアップは効果的だ。どんどん狙っていくぞ。情報は俺が忘れずに記載する。ジョーカー任せておけ。もう少し近所に品揃えの良い画材屋があるといいのだが。この世には通販っていう便利なもんがあるんだぞ。人々の歪んだ思いが空気を淀ませているのね。結構そういう影響あるかもね。やっぱこの雰囲気慣れないな。怪盗団としての戦い方も面白いね。ジョーカーの指揮がいいよ。あ、ジョーカーの指示は耳を傾ける歌詞があることが多いな。結構
構喉が渇いてくるね。今度スムージーでも作ろうかしら。すげえな、スムージー。セレブが飲んでるやつだ。最近腕立て連続50回超えたぜ。見ろよこの力こぶ。筋肉自慢だ。スカルは腹筋も割れてるのか。学校の机の中はどうしてあんなに狭いんだ。そういや、ずっと机の中にいんだよな。モナも授業聞いてんのか。やば、ちょっと寝てたかも。この状況で寝れるってなかなかいい神経してるよな。ソウジロのご飯食べたいな。カレーが絶品なんだよな。喫茶店のカレーだっけ。ああいうの違う美味しさあるよね。あれ、少しコーヒーの香りがするね。なんだか飲みたくなってきたかも。喫茶店の香りがするわよね。自宅が喫茶店っていいな。あまり車内をいじるんじゃないぞ。興味はあるな。おとなしくしておこう。勉強に仕事に、俺の生活充実してるな。そうね、大変なことも多いけど楽しい。このまま最奥まで行けそうな気分。ジョーカー行きましょう。クイーンが乗ってるな。ジョーカーも負けるなよ。どうよ、私のナビゲート、役に立つだろう。本当に素敵なナビゲートね。助かってるよ。もうすぐ参考書の発売日か。参考書発売日なら存在していたのか。狭いな。だがそれがいいかも。この狭さ新鮮よね。みんなでワイワイして楽しいし。シャドウってなんだろう。実体がつかめないんだよな。そうなんだよね。パレスのとここのじゃ違うしね。マスコミを騒がす怪盗が僕らだとは誰も思わないだろうね。正体を明かさないのが怪盗の絶対の掟だものね。サンドバッグとか買ってみようかしら。サンドバッグを飾る部屋か。レイアウトに興味が湧くな。頑張った後はご褒美欲しいよね。寿司とかいいかな。寿司はいいよね。青とよだれが。シャドウは一体何が目的でここにいるのかしら。きっと一番奥に秘密があって、それを守ってると我が輩は見た。先日同人誌というのを書かないかと誘われたのだ。お、興味ある。私がコツを教えてやろうか。ぐるぐる走ってたらちょっと目が回ってきたかも。ここって入り組んでるよね。毎回迷路解いてるみたい。あー、甘いもの食べたい。ご褒美欲しい。甘いものにはコブじゃな。持ってくるべきだったか。この暗さいいな、落ち着く。暗いとディティールの把握が大変なのだな。学校の机の中はどうしてあんなに狭いんだ。もしかして生徒会への意見書、あれはモナの仕業？線路の上を移動するなんてまるで映画みたいね。向かいから電車がなんていうのは勘弁だけどね。いい感じだね。このままここの謎も解き明かそう。ええ、行きましょう。さあ、もっと怪盗団の力を見せつけてやりましょう。だいぶ様になってきたな。我が輩の力もしっかり見てろ。